今回はですね、久しぶりにですね、冬の睡蓮農園の様子を見ていきたいと思います。まあ、睡蓮農園のね、こちらの冬の様子を見つつですね、メダカに餌を与えつつですね、まあ、睡蓮のですね、越冬方法ですね、まあ、主にですね、屋外で越冬させる、まあ、耐寒性睡蓮の越冬方法とかね、まあ、冬場のお手入れ、管理方法なんかをね、紹介していきたいと思います。なのでね、ぜひ、まあ、睡蓮初心者の方でね、冬を迎えるにあたって不安だよっていう方はね、ぜひね、動画最後まで見てください。まあ、撮影してるのがね、12月11日でちょっとね前の動画になるんですけど、なかなかね年末忙しくてね動画アップできなくてですね、まあこんな時期になってしまったんですけど、まあ、冬場の睡蓮農園の様子ですね。あとまだ12月11日はねそこまでまだ寒波全然来てなくて、まあ、静岡県はね結構あったかい地域なので、こんな感じで、メダカにね餌やりしつつ、睡蓮農園を見ていきたいと思います。多分ね今動画アップしてるのが12月末でめちゃめちゃね寒波が来てる時なので、今見てる方はねまああげない方がいいと思います。餌はねさすがにね静岡県でもめちゃめちゃ寒いので、もうね餌は止めてますね。今のこの寒波が来てる時期はね、寒波が来る直前ですね、クリスマスぐらいまではねあげてます。まあ、その様子もねまた動画アップしたいと思ってますので、ぜひ楽しみにしていてください。睡蓮農園はね本当週1回ぐらいしかね餌やってないんですけど、こんな感じでねかなり立派に育ってますね。いっぱいこのねオロチも多分こっち校庭だと思うんですけど、これ多分我が家で、ウィロモスですね、まあ、産卵床をですね、まあ、卵がついたウィロモスとかを持ってきて、こっちのね睡蓮農園のおたらいに放り込んで、まあ、放置してただけで、まあ、こんなにね育ってくれました。で先ほども言いましたが、餌は、まあ、平日は仕事で、まあこれ自分家からね離れたところにあるので週1回あげるかあげないかぐらいなんですけど、こんなにたくさんねこんな立派に育ってくれましたね。ほんとねたくましいですね、メダカたちは。まあこのタレがね多分これ今映ったのが120リットルなので、ここもいっぱいいます。これ多分3食かな、おそらく120リットルでね、かなりまあビッグってほどではないですけどね、なかなか広い環境で、なおかつこんな感じで睡蓮とかね水生植物を大量に放り込んで育ててるので、自然とねまあ餌発生してそれを食べてね成長していってます。すんなりね12月ともなるとですね、もう寂しいですね、睡蓮農園の方はかなり寂しい状況です。これとかね多分3食ラメかな、これはおそらく。もうね完全に睡蓮とかね水生植物も枯れてますね。このねめっちゃ赤く色づいてる睡蓮、これ多分サイアムパープル2ですね。こんな感じでね睡蓮もね紅葉してくれるので、まあこの時期はねまあそんな花よりは楽しめないかもしれないですけど、睡蓮のね紅葉っていうのもね多少楽しめると思います。特にね熱帯睡蓮とか今映ってたサイアムパープル2とか、まあ、熱帯睡蓮の血が入ってるのがね結構いいかもしれないですね。紅葉が綺麗かもしれないです。まだね、まあ、ゆっくりですがね餌は食べてくれてます。まあ、また後でですねその紅葉してるね睡蓮の葉っぱとかもね見ていきたいと思いますので、ぜひね楽しみにしててください。これがなんだろうな、これ多分緑光かな。この奥の綺麗じゃないですか、結構めっちゃ赤く染まってますよね。サイエムパープル2のね葉っぱも楽しめるっていいですよね。まあ、この辺はね葉っぱもボロボロですね。これね多分ね多分前も動画で紹介したと思うんですけど、カラスがねちょっといたずらしてる可能性もありますね。これなんですね、このスターオブサイエムとか葉っぱめちゃめちゃ綺麗じゃないですか。これこの赤い葉っぱ綺麗ですよね。スターオブサイエムの葉っぱです。めちゃめちゃ紅葉してます。熱帯睡蓮なんですけどね、まあ、12月でもねまだ同じつぼみが出てるんですけど、これ多分ね咲かないですね。もう咲かないかなって感じですね。でそうですね、まあ冬場のですね、まあ、睡蓮の管理方法なんですけど、まあそうですね、基本は放置で大丈夫です特にねすることはないです。まあ強いて言うならですね、枯れた葉っぱですね、こう結構枯れた葉っぱとかありますね。こういうのをまあ根元からね取ってあげるぐらいですかね。あとはまあ成長点がですね、まあ埋まっちゃってでもね冬場はもう成長しないんで大丈夫なんですけどね、まあ、春までねほっときゃいいんですけど、まあできるだけまあ成長点のとこに藻とかですね、よく冬の時期藻とかが発生するので、そういったのはね取ってあげた方がいいと思います。よくね質問でも聞かれるんですけど、藻ですね、青緑みたいなのとかを、まあ、取った方がいいですかっていうのもねたまに聞かれるんですけど、まあ取ってあげた方がいいですね。まあその睡蓮のね成長点にそういうのがかぶってしまうと日が当たんなくなってしまってですね、成長点に睡蓮の生育にも悪いですし、冬場もですね睡蓮水中葉っていうね水中にねちっちゃい葉っぱ出してますので、それにねまあ藻がかかっちゃって、まあ枯れることはないんですけど、まあ多分ね取ってあげた方がいいと思います。まあ葉っぱもね別に放置で、まあほっといて勝手に腐って枯れて
なくなるんでいいんですけど、水がねどうしてもね悪くなったり、まあ、見栄えも悪いですし、メダカ一緒に飼ってるとどうしても水質悪化とかにもなってしまうので、基本ね枯れた葉っぱは取ってあげた方がいいと思います。まあ、別に取らなくても大丈夫ですが、まあ、そういうことを考えると取ってあげた方がいいと思います。あと水替えは必要なのかっていうのもよく聞かれるんですけど、基本ね水替えとかもまあ一切しなくて、もう大丈夫です。むしろね真、まあ、冬はね下手にいじらない方がいいです。植え替え、まあ、植え替えもできなくはないと思いますけど、別に無理してこのクソ寒い時期にね、苦労してねやる必要もないですし、春までね、まあ、放置でいいと思います。ほとんどまあメダカがいる、まあ大体一緒にメダカね皆さん育ててると思うんですけど、まあ、メダカ行ってもそうですね、やっぱ水替えはしない方がいいですし、さっき言った藻とかね葉っぱを取るぐらいですね、それぐらいをしてあげれば、いいと思います。これね、まあ、真冬にね手突っ込んで、葉っぱ取ったり、まあ、藻取って大丈夫なのとか、メダカに被害ないのと思うかもしれないですけど、別に藻取ったり葉っぱ取るぐらいはね全然大丈夫です。ちょっとぐらいねいじってもメダカには害ないです。これめっちゃ綺麗ですよ、この葉っぱ。これスターオブサイアムですね。スターオブサイアムの、葉っぱが紅葉してきましたね。でそうですね、耐寒性スイレンはその放置で全然問題ないんですけど、熱帯スイレンですね、熱帯スイレンがですね、まあ我が家はこの静岡県というね特殊な環境なので、熱帯スイレンも放置、屋外放置でもねできるんですけど、普通のまあ関東より西の平野部ぐらいだったらねできると思うんですけど、ただね日当たりの悪いとこだと多分ねちょっと厳しいと思うんですよ。今映ってるようなこのスイレン農園みたいな、まあ、ここのスイレン農園も今年初めてなんで、ここでね越冬できるか分かんないんですけど、多分ねこう日当たりめちゃめちゃいいんで多分ね大丈夫だと思うんですけど、熱帯スイレンも屋外で越冬させたい場合は必ず日当たりのいい、できるだけあったかい場所で越冬させてください。日陰のねクソ寒いとこではね熱帯スイレンは絶対枯れちゃいます。静岡県でも日当たりの悪いとこの寒いところに置いておくと、枯れちゃうパターンがあったりします。もう前はほぼ枯れたことないんですけどね。なので熱帯スイレンを屋外で越冬させたい場合は、日当たりのいい場所で、なおかつこの今映ってるようにある程度ね水量を確保して、水深もですね確保して越冬させてあげた方がいいと思います。まあそれぐらいですね。なんで熱帯スイレンだけねちょっと対策が必要ですが、基本ね寒い地域では熱帯スイレンはまあまず、無理だと思った方がいいと思います。まあ、品種にもよりますけどね、ムカゴ種とかね寒さに強いやつ、原種に近いとコロラタとかですね、その辺はね比較的寒さに強いので結構ね、いけると思います。まあ自分とかもね結局やっぱね試してみないと分かんないので、ぜひね皆さんも前の動画でも言ってると思いますけど、まあ、屋外のそのできるだけあったかい場所に置くのと、まあ保険でですね、まあ、室内に避難させるの2パターン、キープしてもらってですね、どれぐらい屋外で越冬できるかっていうのもね試してみるといいと思います。まあ無理だったら、まあ来年はねまた新しく、買い替える、もう一年草みたいなね感覚で、まあ、育ててもらうっていうのもねありだと思います。熱帯スイレンはねなかなか、そうですね、地域によってはできるできないがありますからね。まあよっぽどね寒い地域じゃなきゃねある程度は大丈夫だと思うんですけどね。我が家もですね、まあもう今年はですね数をねだいぶ増やしたので、屋外でね放置してる熱帯スイレン結構ありますので、まあ、それがねどれぐらい生き残ったかっていうのもねまたね報告して、まあ、来年販売するので、寒さにねどれぐらい耐性があるかっていうのも、解説しつつ、まあ、販売をしていこうと思いますので、まあ、心配な方はね、まあ、そうですね、自分の動画見てもらって、まあ、このスイレンは比較的寒さに強いよっていうのを、まあ、分かってもらって購入できればないいなっていうのもね思ってますので、いろいろね実験してます。まあそうですね、なんで去年はねほとんどできたんですよね。例えばキングオブサイアムとかマイアミローズも屋外とできて、そうですね、その辺のムカゴシじゃないのもできたので、今年はですね新しく、セントルイスゴールド、ミッドナイト、あとマミヤオ、スワンジトラ、まあブルギガンティアもそうですし、あと何だったかな、あとトロピックサンセットか、その辺もですね屋外に放置してますので、果たしてねそれらがね無事生き残ってくれるかとかね、その辺もねちょっと見ていきたいと思います。楽しみですね。まあこれでね、まあ無事多分ネットできると思うんです。あ、あとあれですね、夜咲きもですね寒さにねかなり弱いって言われてる夜咲きのアンタレスと、テキサスシェルピンクか、もうちょっとね屋外でちょっと越冬の実験もやってますので、ぜひね楽しみにしててください。これでね
ああまだスターオブサイエムもありましたね。スターオブサイエムとあれだなんだっけタンザナイトか、タンザナイトもありますし、あれまたムーンビームもありましたねめちゃめちゃ増やしましたね。なんでその辺もですね、まあ無事屋外でゲットできるかっていうのもね、いろいろ実験もしてますので、本当ね、ぜひ楽しみにしててください。まあ、今言ってたんですけど、まあ、スイレンの、ね、品種もこのスイレン農園でね、かなり増えましたね今年は。もう今もう自分もね多分言ってて把握できないぐらい増えたので、まあ、今度別動画で今何種類あるかとかもねちょっとね計測してみたいですよね。どうですかね、皆さん興味ありますかね我が家のスイレン何種類かと、あとここのねスイレン農園のタライが今全部で何個あるかとかもね数えたいんですよね。その辺もまあ冬ネタないですね。その辺ちょっとねやってみようかなと思います。果たしてね一体何種類増えたんでしょうか。我が家にね今現在何種類のスイレンがあるか、ぜひね、皆さん楽しみにしててください。でもねもうわかんないですよねもう自分でもわかんないですよ。何種類かはねざっくり、わかると思うんですけど、株数はねもうわかんないですね。今これ多分ちっちゃいのとかも入れるともうこれ1000株ぐらいあんのかな。どうなんですかね、わかんないですね何株かはね数えられないです。何株かは数えられないですけど、何品種ぐらいかはねちょっと今度、数えてみようと思いますので、ぜひね楽しみにしててください。そうですね、でですね、まあ来年のことはねまた別の動画でも話すと思うんですけど、まあその辺もね、詳しく話していきたいと思います。来年はねいよいよ販売もスタートしますし、まあ数かなりね増やしましたけど、まあ止まらないですよ止まらない。これからもね、もっとね新しい品種バンバン増やしていきたいと思ってますので、来年もね、さらに増やしていこうと思います。何品種かね、何品種、まあ何十品種ぐらいはね増やしたいと思ってますので、その辺もね、楽しみにしててください。まあストレス多分、まあこれと多分もう一個上げて今年最後の動画になると思うんですけど、本当ね、皆さんね今年このスイレン農園を立ち上げてですね、まあ応援してくださる方がねとっても多くてですね、本当ね嬉しいですね。まあ本当ツイッターとかインスタとかね、YouTube でですね、まあ、配信しててですね、まあ本当、まあ、ダイレクトメッセージとかでもね、応援してくれてる方とかのね、コメントとかメッセージねいただけてね本当嬉しいですね。励みになってます。かなりね支援してくださる方もいるのでね、来年もね、頑張っていきたいと思います。来年もですね、もちろんね今年はこのスイレン農園を立ち上げるっていうねビッグプロジェクトもありましたし、来年もねもちろんね、ビッグプロジェクト、用意してますので、ぜひね、そちらも楽しみにしててください。またねその辺の動画もまた後日アップすると思いますし、その販売に関してとかもですね、まあ詳しい動画も専用でね作ろうと思いますので、ぜひねその辺も楽しみにしててください。多分ですね、まだはっきりはしてないんですけど、2月ぐらいからねハスは植え替えを始めるので、まあ、まず最初にですねハスですね、ちょうど今ハスゾーンに来ましたけど、こちらねハスたちのですね販売をしていきたいと思います。まあ、我が家ねハスはね品種が少ないんですけど、この八重茶碗ハスと普通の茶碗ハスの2種類なんで、今年はですね新たにハスの品種もねちょっと増やしたいと思っているので、このまあ八重茶碗ハスとかねこの普通のハスをですねもう結構販売しちゃって減らしてですね、新しい品種をできれば10種類ぐらい入れたいなって考えてるので、ちょっとねハスはまあどうまあ量ですね、そんな今栽培もしてないので、まあ、どんぐらいか分かんないですけど、多分2月下旬から3月ぐらいでですねハスをまず販売していくと思います。ハスはですね芽が伸びてきちゃうと販売できないので、本当春先だけのね限定販売になると思いますので、ぜひね我が家のハス気になってる方いたらですね、ぜひ購入は早めにお願いします。多分春先だけしかね販売しないと思いますので、期間限定販売ですね、ぜひね気になってる方はね購入検討してみてください。まあその辺のね販売方法等もねまた別の動画でアップすると思いますので、気になる方はねその辺の動画をチェックするようにお願いします。まあチャンネル登録していただければですね、まあアップした時チャンネル登録して、どっかに多分どっかにあるどっかにあるねベルボタンを押しといてもらえば、多分自分の動画アップした時にねそのベルで通知が来るので、ぜひねまあ購入を考えてる方はですね一応通知ボタンも設定してもらってですね、多分来年からですねその販売方法とか、
そういう詳しい情報をどんどんアップしていくと思いますので、気になっている方はねちょっとベルボタンをチェックしておいてもらって、そのやっぱ個数にね、まあ自分も一人でやってるので限りがあるので、完全にですね多分早い者勝ちになってしまうと思うんですよ。なのでどうしてもね購入したいよっていう嬉しい方はですね、ぜひベルボタンを押して通知オンにしておいてもらうと、まあすぐね買えると思いますので、ぜひねよろしくお願いします。本日も動画最後までご視聴いただき誠にありがとうございます。皆さんいつも、コメントやグッドボタンありがとうございます。先ほども言いましたがね、本当皆さんのそういうねコメントとかグッドボタンが、動画作りのね励みになってますので、ぜひね今後ともお願いします。最近ですね、この最後のね猫ちゃんもね、見ていただいてね、コメントくれる方もねいて嬉しいです。まあ、我が家ね猫3匹いるんですけど、この黒白の子がですね一番懐っこくて、ね、よく写真を撮らせてくれる子ですね。まあもう2匹がねなかなか撮らせてくれないので、またねその子たちの、いい写真が撮れたらねまた載せていきたいと思いますので、ぜひね楽しみにしててください。ではまた。